心に自由に身動きできるスペースがあれば、周りは落ち着いて見えてくる。そして落ち着いている時に見える僕の周りの風景はいつも優しい。まるでプールやお風呂上がりの柔らかいバスタオルにふわっとくるまれた時のように、その瞬間僕は自分と周りの境目が溶けてなくなっていくような感覚に陥るんだ。見えるもの、聞こえる音、触れる感覚が目や耳や肌を伝わってではなく直接わかる。そんな感じなのだ。